はい、こんにちは。今日の話は、日本人の開発力ですね。やっぱね、日本人いろいろこう作るのっていうかさ、創意工夫が得意ですよね。そこは何から来てるのかなっていうことです。これね、まあ、はっきり言うと、その日本語を使うからなんですよね。例えば文字にすると、ひらがな、カタカナ、漢字、ローマ字、絵文字。ね。それに、まあ、映画だってよく使うじゃないですか。まあ、例えば会話の場合でも、LINE のね、送るときでも、例えば強調したいときには、カタカナに変えたいとかね。アレンジ力がたくさんあるわけですよ。それをね、日本人はね、普通に使い分けてるわけでしょ。だからその辺がやっぱすごいわけですよね。英語だったら英語一本だけなんですよね。あと言葉もね、ノマトペ、擬態語とかね、擬似語とかね、擬状語とかってね、ドキドキとかふわふわとかさ、ドキーンなんか言って、ドキーンなんか言うのはさ、その感情を表してるわけでしょ。それと、それが大体ね、5000語近くあるって言うんですよね。まあ、どのくらいあるか分かんないっていうかさ。というのは、方言の中でも使ってるじゃないですか。この大分県なんかでは、じゃあじゃあとか言うんですよね。そうですとか言うのをさ、じゃあじゃあとか言うんですよね。まあ、今あんまり使う人少なくなったけど、そういう意味で日本語以外にそういう言葉が5000語も使い分けてるわけだから、その引き出しが多いというかさ、アレンジ力がね、ないとね、やっぱやっていけないわけですよね。それをさ、子供の時からね、日本人っていうのは訓練してるわけでしょ。まあ、毎日毎日使うってことはそれを利用してるわけだから、その辺でね、そのね、アレンジ力というか引き出しの多さというかね、あるわけですよ。それが、その日常のね、製品開発なんかの時にも、自然とね、その脳がそういうアレンジ力のね、訓練をされてるんで、だからできるんですよね。どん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 進化。だって、アメリカ人がね、なんだっけ、テレビのことをね、テレビジョンってね、いつまでたってって言ってるのに、日本人は面倒くさいからテレビとか言ってさ、短くしちゃうじゃないですか。そんな感じでね、全部ね、その日本人が使いやすいようにどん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 アレンジしちゃうわけですよね。ドッキーなんかいうさ、言葉なんかいうのは、その簡単な言葉なんだけど、すごく意味が深いじゃないですか。こう、言葉で表そうとすると、めんどくさいけど、長くなるわけですよね。それをパッとさ、ドキーンとかさ、あーとかね。まあ、そういうふうにさ、日本人っていうのは、普段から言葉を使ってるうちに、その引き出しの多さを、どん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 開発してるというかね、訓練してるんですよ。最近ね、YOASOBI のね、アイドルとかいう曲がね、よく聴いてるんですよね。まあ、展開、早いというかね、慣れないとね、耳が慣れないとね、だけど、飽きないですよね。よく作られてるんですよね。その中でね、ラップのところがあるんですよね。普通はさ、あんなにあれで、早い展開のね、歌なのに、ラップとね、なんていうかさ、こう、だ、だ、だ、段差があるっていうかね、普通なじまないですよね。でも、スラーッと入っていってるんですよね。違和感がない。ああいうのも、適応力というかさ、引き出しの多さで、うまくね、調整してるんですよね。そういうところがね、まあ、
あのアメリカの音楽でもね、例えばケープコップな、ケープコップ、ああいうのでもね、ちょっとね無理ですよね。やっぱ日本人じゃなきゃそういうのがねうまく作れない。5分になりました。ありがとうございました。